こんにちは、番組リポーターの近藤沙織です。私は今、さくら城址公園に来ています。日本百名城に選定されている桜城の遺構が多く残され、本丸跡やお堀を見ることができる公園としておなじみですよね。普段は花見客や散歩の人でにぎわっていますが、今日はより一層にぎやかな雰囲気がしていますよ。私も早速行ってみたいと思います。2024年は千葉県が誕生して150周年、佐倉市市政が始まってから70周年というアニバーサリーイヤーです。この日は千葉県誕生150年をお祝いした100年後芸術祭と、佐倉市市政施行70周年記念事業としてエンジョイ佐倉春フェスが行われました。春フェスのテーマは桜と音楽と食ですが、今年は気温が上がらなかったため、桜の開花はまだのようです。桜が開花するとこのような風景になります。こちらでは青空レストランとして地元桜産の新鮮野菜を使ったドリンクやフードが集まっています。出店するのは桜を盛り上げるため、桜の食材を使った料理を提供するシェフグループ、桜イズムの皆さんです。あ、今桜の地ビールだと思います。つまみはなんかもつ煮と今たこ焼きとかちょっと適当に選んだんですけど、めっちゃ美味しいです、はい、私もプレゼンテ杉と We are the farm のコラボメニューさつまいもサラダをいただいてみたいと思います。上のブラックオリーブがサクサクしていて、どんどん掘り進めると甘みのあるさつまいもに到達して、ひき肉の塩気とピクルスの酸味ですかね、これが合わさって美味しいです。こうやって野外フェスなんかではサラダをこういったコーンに入れて食べ歩くこともできるので、このアイデアは素敵ですね。続いてやってきたのはイベントのメインとなる本丸跡に設置されたライブ会場です。一日を通して様々なパフォーマンスが披露されます。イベントのオープニングを飾るのは佐倉市内の高校生。佐倉市は2月8日持続可能な地域社会の実現に向け、若い世代がまちづくりに参画する機会を設けるために、佐倉高等学校、佐倉東高等学校、佐倉西高等学校、佐倉南高等学校、印旛特別支援学校佐倉分校の5校と連携協定を結び、市政施行70周年を盛り上げていきます。どの高校も若い力がみなぎる素晴らしいパフォーマンスでした。初めての野外ライブっていうか野外演奏だったんですけど、本当に楽しく、少し緊張もしたしハプニングもあったんですけど、全員で
乗れるステージ、3年生も含めて乗れるステージが今回が最後だったので、とても楽しく演奏できました。こうやって大きい作品を作るのは初めてだったんですけど、大勢の前でちゃんとパフォーマンスができることができてよかったです。初めてこのでっかいステージでやったので、ちょっとみんな緊張気味で、でも成功してみんな楽しく踊れてたので良かったです。今まではコロナ禍で数年間こういった外演奏の機会をいただけることが少なかったので、またたくさんのお客様に聞きに来ていただけて本当に嬉しく思っています。ジャズの本場であるアメリカで長年活躍し、現在は佐倉市を拠点として活動するサックス奏者佐藤陽介さん、ピアニスト小澤咲さん、ベーシスト戸谷仁一さんによる冬の音ジャズトリオの演奏は会場を大人の雰囲気に包み込みました。桜市ゆかりのアーティスト4組によるバンド演奏も盛り上がりを見せました。距離が近くてすごいね、ポカポカしてて天気も良くて楽しく見れました。聴いたことない曲、初披露の曲聴けて、それがすごいいい曲で良かったです。さらに桜親善大使である歌手の荻野目洋子さんによるライブも開催、桜の春を盛り上げました。今日私もなんかすごく嬉しくて、ドキドキというかワクワクしながらこの会場にやってきたんですけども、もう本当に私が中学時代にこの辺でまさに部活動で走っていた思い出の場所で歌うことができて本当に楽しかったです。ご来場のお客さんも皆さんすごい温かくこう手拍子とかしてくださって本当に嬉しかったです。はい、
本当に歴史ある町としてこれからもたくさんの皆さんの触れ合いの場でありますように願っています。そして私自身も佐倉市出身として皆さんに応援していただけるような活動をこれからもしていきたいですし、佐倉市のアピールをさせていただきたいと思います。はい、この日は佐倉市政施行70周年のロゴマーク、キャッチフレーズ、イメージキャラクターのお披露目も行われました。ロゴマークは佐倉市と分かりやすいように花の桜がイラストとなっていて、市政100周年に向けて佐倉市が進んでいくというメッセージを桜の花びらがたまっていく様子で表しています。キャッチフレーズはこれからも咲く桜、桜市が今もそしてこれからも咲き続けてほしいという思いが込められています。イメージキャラクターは桜市で有名なヤギと歴史をイメージさせる武士がモチーフとなっています。内の桜はライトアップされ、日が出ていた時間とは異なり、辺りは幻想的な雰囲気に包まれました。春フェスは桜に関わる多くの人の力により70周年を祝うビッグイベントとなりました。佐倉市では今年、この春フェスを皮切りに市政施行70周年を記念して様々な企画を準備しています。今後もその状況をお伝えしていきますので楽しみにしていてくださいね。